体でこうこうそうこうですか。それでってえ、そういうイメージ。ここに柱があると思ってこうそうみたいな。柱。はいはい。そう。うわ、こんな感じ。こんなに真上でいいんですか。あ、そっか、でもこうやってますね。そうやって。あ、こそうそれがさっき言った縦の意味。この当たる前からこっから上にも突き上げるような。これが縦の動き。はい。ここからこうもう。うわ、すごい。はい。なんかもう当たる時にこうやろうとしてたんですけど、その前からこっからもう。こうか。あ、こっからなんかもう上にこう。そういう感じ。うわ、それ見えないから普通にそう。それでおっと、全然違う。今まですっごいボールに合わせて、本当なんかボール意識しないですね。ここでもう柱の寄ってからどこでこう上げればいいかちょっとイメージがつかめました。それではい、イメージで。はい。これをこう上げていく。なんだろう。すごい。なんか、なんていうんだろう、伸び上がるとも違うんですね。まあ、クラブを持ち上げるみたいな。4ってもこうじゃないですか。上に持っていくっていう。はい。スローモーションで見ると多分ね、はい。自分の中で止まってたらこんな感じだけど、ああ、実際に映ってるとここでそうなってるんですか。こっからもう後でスローモーションで見るのがめっちゃ楽しい。今流れちゃったかも。はい、今こうやっちゃいました。あ、やってもっと前に。はい。はい。内側からこう。ここないんですね。なんかここ行ったらもうフィニッシュみたいな。おお、もうフィニッシュになってる。そうだ。あー、マジ。
柱のイメージあるとなんか使うわ。ラスト1いきますよ。でまた1回ちょっと練習あ、はい。そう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 。でこうそうそうそう。はい、このイメージで。いいですか？これで練習していく。これだったら家とかでもこうやって練習できますもん。いや、今までなんかフォローをこうやってまっすぐ持っていくっていうことなんですけど、インパクト迎えたらもうフィニッシュ。これです。あ、はい。これだけでいい。これだけ。だからこういうアプローチがある。はい。あ、そっか、でも実際体が動いてるから前には行かないんですよ。いかないでしょ。あとこれ方向しか行ってない。このフォロー。はいあ、はい。これがこっちやったこっち出すっていうのは考えない。勘でやってるだけだ。はい。たまたまこうタイミングあってきますよね。ああ。これだけでいいんです。アプローチ。あ、こうか。ああ。こういう。こうこうこう。で。そう。ああ、だかだからヘッドは振ってないんだよ。ら。はい。これだけ。前にあでも傾むような。おお、本当だ。そんな方向性がまずい。こう来て、こう。そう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 。すごいシンプル。こそう。う。もう肘がこっちに行かなくなってきました。だからそれはなぜかというと前でこういう処理できてる。あ、こうできてるからです。あ、そっか、こうできてるから。うわー、すごい。楽。いいじゃん。はい。そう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 。なんか、甘くなった気がする。おお。100度以内がそれで出てきました。いいですか。あ、変わりますか。はい。これ徹底的に練習しよで同じミスした時でもう。はい。バックスに内側に入っちゃうとあんまだ。こうやるとはい。これ前に前に。前に上げてこっちか。そうそうそう反対の動きだ。そうそうはい。まあ上げた時にこの状態でこうやって寝たらああ。この状態でこう後ろだ。そうだ、後ろ。からそうそうそうアウトに上げなくていいはい。イメージこうまっすぐ。そうそうそうストップ行った時点でも寝ないことねはい。上げるとストップで止めに行っこれもちゃうから癖なんですね。はい。ないで。こっち。あ、こっちか。この手、体に近い場所で。はい。
57ぐらいこの練習やっていきます。じゃあ変わった気がする。すいません、ありがとうございました。やばいありがとうございます。 OK です。本日もご視聴いただきありがとうございました。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。そして皆さんからのコメントや質問もお待ちしております。お待ちしてます。またインスタグラムやアメブロ、ツイッターなどもやってますので、ぜひフォローよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。